離婚まであと30日という夫婦が、ひどい交通事故にあった。いいニュースは、二人とも大きな怪我はなかったこと。でも悪いニュースは、二人とも記憶喪失になったことだった。다들 누구신데? 二人は離婚のことだけでなく、自分の親の顔すら思い出せなかった。医者によると、こういうケースは珍しくて、記憶を取り戻すには、外部からの刺激が必要かもしれないらしい。まるでドラマに出てくるような。또 교통사고가 나거나 나쁜 놈들이랑 싸우다가 머리에 몽둥이를 맞으면 다시 돌아오잖아. 그치 선생님? 가능합니다. 이 드라마라는 게 전혀 근거 없는 얘기는 아니거든요. お互いが夫婦だと聞かされて、二人ともめちゃくちゃ驚いた。性別は目の前の美人な奥さんを見て、しかもお金持ちのお嬢様と知って、内心大喜びだった。 야, 지기네. 결혼 진짜 잘했네. 아, 씨발. 예? 에? 방금 쟤한테 욕하신가? 과거에 제 자신한테 쌍욕한 거예요. この時、ジョン・リョルは木の下に座って結婚写真を見ながらニヤニヤしていた。すると、危うく何かにぶつかりそうになった。ジョン・リョルは木に石が鳴っているのかと思ったが、実はそれは両親がドラマを真似して彼に刺激を与えようとしたものだった。ところが、うっかりして息子を気絶させてしまった。 경찰 불러드릴까요? 뭐를 불러요? 아, 아닙니다. 엄마가 예. 예. 가정폭력. 性列がスマホを見ていると、来月15日と記された予定を発見。二人はそれを結婚記念日だと思い込んだ。でも女性の妹が、それは離婚記念日だよと指摘した。二人はすでに離婚を家庭裁判所に申請していて、今は離婚冷却期間中だった。医者は、元の生活環境に戻すことで記憶が戻る可能性があると提案した。iPhone の母は、二人が一緒に住み続けることを許可した。性列の母は気が進まなかったが、仕方なく了承した。ただし、息子に手を出すなと釘を刺した。彼女はすでに息子にお見合い相手を用意しているからだ。それに対して iPhone の母も負けていなかった。娘が離婚したら、すぐに留学させるつもりだと宣言した。もう二度と事故が起こらないように。iPhone の母は妹に姉の家で一緒に住んで世話するように言ったが、妹は即座に拒否した。 여기 똥치려도 어떡해! 야! 다 들리거든? そして家に戻ってみると、部屋はまるで強盗にでも入られたかのように荒れていて、空き瓶だらけだった。 남편이 이렇게 술을 마셔댔으니 이혼. 네가 마신 거야. 남편이 얼마나 힘들게 했으면 그 술을. 壁に叩きつけられて割れた結婚写真を見たとき、二人はめちゃくちゃ衝撃を受けた。どんだけ憎しみがあったら、こんなことできるんだよって感じだった。でも記憶を失った二人は逆にお互いに礼儀正しく、なんだかんだで穏やかな雰囲気だった。そんな中、母親は妹を部屋に呼び出し、この二人がまた恋に落ちないよう、しっかり監視するように言った。妹は泣きながら拒否したが、母親は腕時計を外し、今にも手を出しそうな勢いだった。 왜 이러세요 언니? 제가 미쳤나 봐요. 妹は真面目に二人を見張っていて、夜すら寝なかった。 자다 말고 어디 가냐고. 씻어요. 그래 갔다 와. 언니 방 근처에 얼씬거릴 생각도 하지 말고. 예.